ハンカチを手に大きなくしゃみをする女性。飛沫とともに入れ歯が飛んでいきます。覆面アーティストバンクシーが発表したこの作品、イギリスメディアによると、バンクシーの故郷にあるイギリス有数の急な坂道に建てられた家に描かれたもので、大きなくしゃみで家が傾いたようにも。今年、新型コロナウイルスをテーマに数々の作品を手掛けたバンクシー。くしゃみをする女性がマスクをしていないため、マスク着用を促す意図があるのか真相は分かりません。